れあると便利ですね。楽ですよ。扇風機作戦。最高。美味しい。これやったら一発だ。ホタテそのまま行きましょうよ。いきます？はい。着いたよ、火が。ホタテって直火でやって開くのかな？ホタテってどういうこと？開くかな？うまそうですよね。ホタテってやっぱり。開いた開いた。こっち開かないよ。逆なんですかね。あ、田中さんこれ逆です。逆ですか。逆でした。逆です。逆でした。はい。丸まってる方を下にしないと。そうですかはい。なかなか重力咲かなかったですね。はい。これはこっちなんです。あれですよ。丸い方を下にすればいいだけですよ。なるほど。これぐらい？いい感じですか。いい感じですか？はい。よいしょ。イエーイ。ホタテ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 。うまいんかな。ホタテは。いただきます。行きましょう。うん。うまい。聞いてますか。うん。うん、うまい。うまいっすよね。いいっすね。598円。意外と高いの。意外と高い。うん。声優のが安いっすよ。あ、そうだ俺。トングどこやったっけな。あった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 。こうがいいかな。よし。いいねワイン。もう冷え冷えっすよこれ。自然の冷え。
直焼き。イカ焼き。本当は炭だったらいいですよね。ね。うん、いい感じだね。うん。いけるねこれ。で皮がうん、厚いから大丈夫でしょ。いけるいける。骨食べる人？骨、僕は普段あんま食べないですけど、はい。親父は食べますよ。醤油かけるんだ。もう醤油派ですよ。醤油派かける派ですよ。めっちゃかける派です。俺も食べるよ。いいっすよ。どうなの？うん、うまい。うまい。うまい。うまいね。眉。これ酒のつまみ最高。最高。眉最高。うん。うまっ。トイレに来たら変な虫。いいキャンプ場だ。この川のせせらぎがいいね。最高ねえ。ガンガン冷やしますから。ワイン、ウイスキー、ソーダ水。ここは本当にジブリっぽくていいね。ああ、ええわ。ええわ。
鉄鍋餃子です。鉄鍋餃子です。はい。全部いけないと思う。いけるでしょ。全部いきたい。いけるでしょ。イエーイ。これですか。うん。双子じゃあたす。よし。綺麗にできどうなの餃子くんは。餃子。ああ、結構いい感じだ。もうちょっとかな。うまい。買っててよかった起毛式です。え？買っててよかった起毛式。米は欲しい。米買ってないそういえば。うん、うまい。うまいね。うまいっす。いける。普通にうまいっす。博多の餃子ってこんな感じですよ。はい。うん。大阪一口餃子ですもんね。はい。うまっ。いける。うまっ。自然の力。水割りだねこれ。自然の水割り。
うん、うまっ。みんな宿題してるラストスパートえ、普通小学生っていつまでですか？で24とか3、あれですか。じゃあ今ラストスパート、ラストスパート。宿題の。はい。出た。出たよ。せい。止まりました。うん。出た。天然冷やしワイン。天然冷やしワインですか。乾杯シーン。乾杯。うまっ。うまっ。ワインうまっ。なかなかうまいっすわ。うん。安い割にはうまいです。ファイヤーセット。ファイヤーファイヤー。セット。はい。はい。豚肉どうですか？いい感じ？いい感じですか？いきます？いっちゃいますか？いきます？いきます？いい感じ。もういきますよ。よいしょ。ありがとうございます。ありがとうございます。イエス。うん、うまい。いいですか？うん。あちちち。おう、うまい。うまい。うまっ。塩もあるやつから。いいです。
出てこない。あ、煙い。強っ。あれ？これだ。胡椒。はい、行きましょう。粗めですね。はい。肉は潰したけど。昆布茶。はい。だし系ですね。いい感じ？いい感じじゃないですか。牛肉バチコイですね。いけるかな。うん、うまい。うん。うまいうまい。うん。うまい。うまっ。いいんじゃないですか。うん。めちゃめちゃ胡椒なんて言ったし。うん。オッケー。いける？うまい。ソーセージが味付いてます。うん。うん、うまい。うん。コーヒーよりもうまい。いいね、焚き火って。飲み倒し。行きましょう。
ファイヤーズ。うんこもしたしバッチリです。オッケー、行きまーす。おー、危ないぞ。いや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 、あー涼しい。走ると涼しい。あれこれどっちだ。こっちか。右ですか。下にもあんだな。ありますね。別のキャンプ場じゃないですか。別のキャンプ場っすか。はい。バス通ってんのここ。お、本当だ。お、車来た。いいよー。砂利道が嫌だなこれ。つるっといっちゃいそう。しょ。あれこんなに登ったっけ。登ってたんですね。お邪魔しました。あれさあ、どうも。あれこっちか。そうっすね。して動詞。おお、下界に降りてきた。はい。ビュンビュン来てる。よし、いけるか。行きます。いっちゃえー。曲がるのね。さあラーメンショップ。到着。ネギラーメン。ネギラーメン空いてる。いいよいいよいいよ。ネギラーメン。いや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 、着いた。ネギラーメン。よいしょ。ネギラーメン。腹減った。うわ。はい、ということで、行ってまいりました。ネイチャーランドオム、良かったですね。なかなかいいキャンプ場で、もう一度ですね行ってみたいなと思うキャンプ場でした。
そんな感じで、帰りはですね、いつもの津久井のラーメンショップでラーメンを食べて、帰ってまいりました。ということで GoPro の方はこれで締めさせていただきたいと思います。ご視聴していただき誠にありがとうございました。また次の動画でぜひお会いしましょう。さようなら。バイバイ。